なぜ日本人だけができることなんだ。これは、スウェーデンから日本に来た女性が体験した出来事に寄せられた言葉です。日本人にとっては当たり前であろうことが、世界中で大きな反響を呼んでいることをご存知でしょうか。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか。早速、最後までご一緒に見てみましょう。私の名前はヘレーナ、カナダ人です。今回は、私が日本で体験したある出来事についてのお話です。私は地元の大学に通っています。物心ついた頃から日本のアニメが大好きでした。日本のアニメは世界各国で翻訳されるほど世界中の人々に愛されています。私も日本のアニメを愛する者の一人です。日本のアニメに魅了されてからはアニメや漫画を見るだけでなくイラストを真似して描いています。もちろんグッズもたくさん集めています。キーホルダーやアクリルスタンド、ポスターやカードも集めています。このように、とにかく毎日、日本のアニメに触れながら過ごしています。さらに、周りの人にも、日本のアニメの魅力を伝えています。その甲斐あって、私の周りには日本のアニメを好きな人が増えてきました。私は、日本のアニメが好きな仲間を集め、大学で日本アニメサークルを作りました。このサークルでは、おすすめのアニメについて語ったり、皆で鑑賞会をしたりして楽しんでいます。しかし、私は日本のアニメをこよなく愛しているのに、これまで日本に行ったことはありませんでした。私は昔から行きたくてたまりませんでしたが、両親が日本へ行くことに猛反対していました。なぜなら、日本は治安が良くないと言われているからです。両親は日本へ行ったことはありませんが、日本も治安が悪いのだろうと言っています。両親に日本へ行くことを反対されているものの、私はどうしても日本に行きたいのです。アニメの聖地を巡ったり、日本でしか買えないグッズを買ったりするのはもちろんですが、私が日本に行って一番したいことは、コミックマーケットに参加することです。コミックマーケットとは、東京ビッグサイトで行われる、日本最大の世界最大の同人誌即売会です。同人誌とは、同人が資金を出して、自ら執筆編集発行を行う雑誌のことです。コミックマーケットこと、コミケは漫画やアニメ、ゲームなどの二次創作作品が豊富に揃っているのです。さらに、キャラクターのコスプレをしたコスプレイヤーもたくさん参加するのです。まさに、アニメ好きによるアニメの祭典です。コミケでは、たくさんの作品に触れるだけでなく、ファン同士の交流を深めることができる場なのです。コミケは年に2回、夏と冬に行われます。年々、知名度と人気を上げています。最近では、一般参加者だけでも50万人ほど参加しています。いつの間にか、私にとってコミケは、日本に行ったら絶対に行きたい場所になっていました。コミケに参加したら、もっともっと、日本のアニメのことを好きになるだろう。さらに、私はアニメ好きの日本人の友達が欲しいと常々思っていました。アニメ好きの日本人の友達と日本のアニメについて感想を語り合いたいのです。コミケに行って日本人の友達を作りたい。そんなこともずっと考えていました。私は今年のコミケにどうしても行きたかったのです。なぜなら私は来年から社会人になります。社会人になると今より忙しくなるので、さらに日本へ行くチャンスがなくなるでしょう。もしかしたら、日本のアニメに興味がなくなってしまうかもしれません。大学生活最後の年である今年のうちに、どうしても日本に行っておきたいのです。そう思い、日本へ行くことを反対する両親を何とか説得し、私は今年の夏のコミケに行くことにしたのです。両親を何とか説得し、コミケに行くことを私は友達に伝えました。友達は私が誰よりもコミケに行きたがっていることを知っているので、とても喜んでくれました。しかし、中には私を心配する友達もいました。日本に留学経験のある友達は、口を揃えて、心配してきます。君がずっとコミケに行くことを憧れていたのは知っているけど、夏に行くのは危険すぎるよ。
せめて、冬の方に参加した方がいいんじゃないか。日本の夏は、すごく暑くて大変なんだ。冬に行く方が、安心して楽しめると思うよ。そう言われても、私の頭はコミケのことでいっぱいです。今すぐにでも日本に行きたいのに、冬まで待つなんて、到底考えられません。私は、友達の心配をよそに、予定通り夏のコミケに参加することにしました。日本へ到着。ついに、私は念願の日本に降り立ちました。とうとう日本にやってきたんだ。これから念願のコミケに行けるんだ。私は感動で胸がいっぱいでした。しかし、空港を出た瞬間、私は日本に来るんじゃなかったと、一瞬思ってしまったのです。なぜかというと、外は体験したことのない暑さだったからです。ただの暑さではありません。カラッとした暑さでなく、とても蒸し暑いのです。私は一瞬で汗だくになってしまいました。私は羽織っていたシャツを脱いで、タンクトップ姿になりました。しかし、それでもまとわりつく暑さは変わりません。これが友人が心配していた、日本の暑さなのね。言われた通り、冬に来ればよかったわ。と後悔の念が押し寄せてきました。スウェーデンの夏とは全く違う気候に、私は早くも心が折れてしまいそうです。すぐにでも、コミケの会場である、東京ビッグサイトに向かう予定でしたが、想像を絶する暑さで、私はすっかり疲れ果ててしまいました。なんとか近くにカフェを見つけ、そこに入って少し休憩することにしました。私は、クーラーのよく効いたカフェで、冷たい飲み物を飲み、休憩しました。休憩しながら、私は涙が出そうになりました。ずっと日本に来ることを夢見ていたのに、日本がこんなにも暑い、過ごしにくい国だったなんて、暑すぎて、せっかく日本に来たのに喜べないわ。今すぐにでもスウェーデンに帰りたい。でも、まだアニメの聖地巡りもできていないし、メインイベントであるコミケにも参加できていないわ。ここで帰ってしまったら、一生後悔してしまう。そう思い直して、意を決してカフェから出ると、東京ビッグサイトに向かうことにしました。私はなるべく日陰を通りながら移動しました。日陰では、多少暑さは和らぐものの、蒸し暑いことに変わりはありません。なんとか駅まで向かい、電車に乗ることができました。電車の中はクーラーが効いており、とても快適でした。私は電車に乗っている間に、なぜ日本はこんなにも蒸し暑いのかを調べてみました。日本の夏が蒸し暑い理由は、日本が島国であることが関係しているようです。海からの湿った風が内陸に流れ込みます。この風が湿度を上昇させ、蒸し暑さを増大させるそうです。日本の蒸し暑さは、世界の中でも独特で、外国人観光客にとって過酷な状況だといいます。日本が蒸し暑い理由について初めて調べ、私は来日前に詳しく調べておくべきだったと、深く反省しました。そんなことを思っているうちに、東京ビッグサイトの最寄り駅に着きました。幸い、駅から会場までは距離も短く、日陰が多かったので、歩きで向かうことにしました。会場の前までたどり着くと、私は達成感を覚えました。やっと涼しい場所で、大好きなアニメを存分に楽しむことができる。そう思うと、いても立ってもいられず、私は足早に会場に入りました。会場にて。しかし、会場は私の想像とは全く違いました。駅やカフェ、電車のように、クーラーがよく効いているわけではありません。本当にクーラーが効いているのかと、疑ってしまうほどの暑さです。それには、人の多さと熱気も関係しているのでしょう。会場内は、想像以上の人でした。人がごった返しており、なかなか前に進むことができません。私はあっという間に人に飲み込まれてしまいました。さらに参加者の熱気がすごく、外にいるのと変わらないぐらいの暑さでした。長時間ここにいることはできない。私は事前に調べて目をつけていたブースだけに目標を絞ることにしました。しかし、人が多くてなかなか思うように足を進めることはできません。
やっとの思いで、いくつかのブースを回ることができました。もっとコミケを満喫したいものの、これ以上ここにいたら大変なことになってしまう。私は出口に向かって歩き出しました。しかしその時、私は頭がぼーっとすると思った瞬間、体の力が抜け、その場に座り込んでしまったのです。幸い、近くにいた警備員さんがすぐに気づいて、駆けつけてくれました。そして私の肩を抱きかかえながら、休憩スペースに連れて行こうとしてくれます。私の周りにいた人たちも異変に気づき、さっと私と警備員さんが通れるように、道を譲ってくれました。なんとか休憩スペースまでたどり着くと、警備員さんは私を椅子に座らせてくれました。そして、私に向かって、うちわで仰いでくれました。私は少し、気分が良くなったものの、まだまだ本調子には戻りません。しばらく座っておこうと思っていると、近くにいた一人の日本人女性が話しかけてきました。大丈夫ですか？慣れない暑さで熱中症になりかけているのでしょう。よかったら、これをどうぞ。そう言って、彼女は一本の飲み物を私に差し出してくれました。それは、よく冷えた飲み物でした。私は受け取ったものの、気分が優れないので、飲み物を飲む気になれませんでした。暑い時には、首を冷やしたらいいと聞いたことがあるので、私は受け取ったペットボトルで首を冷やしました。すると、ほてっていた体が少しマシになりました。しかし、私の様子を見ていた女性は、体を冷やすことももちろん大事だけど、この飲み物は熱中症によく効くので、今すぐ飲んでみてください。彼女があまりにも必死に勧めるので、私は一口飲んでみることにしました。すると、その飲み物はとても飲みやすく、一口のつもりが、私はごくごくと、一気にペットボトルの半分以上を飲み干しました。そんな私の様子を見て、女性は微笑んで言いました。これは、グリーンだからという飲み物なんです。すっきりとした甘さで、飲みやすいだけでなく、熱中症を防ぐために、必要な塩分が補給できるんです。湿気が多く、蒸し暑い日本では、熱中症が起きることが多いのです。そんな日本の環境に対応するために、このような熱中症対策ができるものがあるんですよ。よかったら、これもどうぞ。そう言って、今度は飴のようなものを私にくれました。これは、塩分チャージタブレッツというんです。この小さな一粒で、適度な塩分をチャージすることができるんですよ。女性から説明を受けながら、もらったタブレッツを私は口に入れてみました。すると、ほんのり酸っぱく、スーッと口の中で溶けていきました。私は女性からもらったグリーンだからと塩分チャージタブレッツのおかげで、すっかり元気を取り戻しました。あなたのおかげで助かりました。本当にありがとうございます。私が女性にお礼を言うと、それは良かったです。日本の夏は蒸し暑いから熱中症が起こりやすいのです。暑い車の中に数時間置き去りにされた子供が亡くなったり、部屋の中でいつの間にか熱中症になって亡くなる方もたくさんいます。それほど日本は熱中症になりやすい気候なのです。だから私たち日本人は日頃から熱中症対策をしています。例えば今みたいに飲み物やタブレッツでこまめに塩分補給をしたりします。日本ではこのような熱中症対策の飲食物がたくさん開発されています。それらは子供からお年寄りまで誰もが摂取できるように配慮されています。また、外を出歩くときは日傘を差したりします。最近では女性だけでなく男性も日傘を差している姿をよく見かけます。私は女性の話を聞いてハッとしました。なぜなら日本に来てから傘を差している人をよく見かけたので不思議に思っていたからです。よく晴れているのにどうして傘を差しているのだろうと不思議に思っていましたが、それは日傘だったのです。確かに日傘を差している男性を何人か見かけました。カナダを含む世界の多くの国ではあまり日傘を差す風潮はありません。
日焼けを防ぐなら、帽子やサングラス、日焼け止めで十分だからです。しかし、日本では違うようです。日本人にとって、日傘は日焼け防止のためもありますが、熱中症予防のためでもあるようです。夏には異常なまでも蒸し暑くなる、日本ならではの流行なのです。私は、日本人がこの蒸し暑さをしのぐために、様々な工夫をしていることに感激しました。日本人はなんとクリエイティブなんでしょう。自分たちがより快適に過ごせるために、企業や個人が工夫を凝らしているなんて、とても素晴らしい国だと思いました。それだけでなく、今回私を助けてくれた警備員や女性のような心優しい人がいることに感動しました。私にとって日本は暑すぎて、身も心も疲れ果ててしまいました。それほど過酷な環境の中ででも、他人のことを思いやる気持ちを持っているなんて、日本人の優しさを行動力はすごすぎると、深く感動しました。私はしばらく、助けてくれた女性と話を続けました。話しているうちに、彼女が私と同じ年であること、アニメが大好きだということが発覚しました。私たちは日本のアニメについて話し、盛り上がりました。別れ際に、彼女と連絡先を交換しました。彼女がこれからも日本のアニメについて話をしましょうと言ってくれたからです。私はコミケに行って日本人の友達を作るという目標が達成できたので大変嬉しかったです。私は彼女と別れ、コミケの会場を後にしました。なんとか宿泊するホテルまで帰ることができました。私は今日の出来事を SNS に綴りました。長年の夢だったコミケに初めて参加したことや、コミケで日本人の友達ができたこと。そしてもちろん、体調が悪くなってしまい、警備員に助けてもらったこと。心の優しい女性が飲み物やタブレッツをくれたこと。私の書き込みには、世界中から多くの反響が寄せられました。私も日本の漫画やアニメが大好きだから、いつかコミケに行ってみたいと思ってるわ。でも、あなたの体験を知って、夏ではなく冬に参加しようと決意したわ。日本はそんなにも暑いのか。毎日蒸し暑い中で、熱中症にならないように、それぞれが対策しているなんて素晴らしいね。あなたが座り込んだ時に警備員が気づいて、休憩スペースに連れて行ってもらえて、本当に良かったね。まさに命の恩人だ。日本はコミケのように大規模なイベントを安全に行うための体制が整っているんだね。グリーンだからは飲んだことあるよ。とても飲み心地がいいよね。他にも日本発祥のポカリスエットが有名だよね。世界各国のスポーツ選手が飲んでいるし、こんなにも素晴らしいものを開発できるなんて、なぜ日本人だけができることなんだ？他に世界的に有名なもので日本が発祥なものはどんなものがあるか調べてみたくなったよ。確かに日本人は日傘を差しているイメージがあるね。男性にまで流行しているとは驚いたよ。日本人は自分たちの生活をより良くするために進化を続けているんだね。素晴らしいよ。日本人は本当に思いやりにあふれているね。見ず知らずの人に飲み物をさっと渡してあげるなんて他の国ではあまり考えられない出来事だよね。周りの人に気を配れる日本人を私たちも見習わないといけないね。日本での素晴らしいエピソードが聞けて嬉しいよ。日本人は本当に優しいんだね。暑さは少し心配だけど、僕も日本に行ってみたい。他にはどのようなアイディアで暑い夏を乗り越えているのか、とても気になるよ。日本では子供からお年寄りまで誰もが使いやすい商品がたくさん開発されているのね。きっと日本人が思いやりのある人種だから、いろいろな立場の人のことを考えた商品を作ることができるのでしょうね。翌日、私は空港に行く前に薬局に寄りました。なぜなら、グリーンだからと塩分チャージタブレッツをお土産に買って帰るためです。今回の旅で私が味わった感動をぜひ家族や友達にも体感してほしいと思います。薬局に行ってみると、昨日女性が言っていたように、たくさんの熱中症予防グッズが販売されていました。それらの商品は、
熱中症対策グッズコーナーに集められています。やはり、多くの人がこのような商品を活用して、熱中症対策をしているのだと感じました。お土産を買い、私は泣く泣く日本を旅立ちました。今回の旅行で、私は改めて日本のことが好きになりました。大好きなアニメがあるからだけではありません。コミケのような大規模なイベントを安全に行える、徹底した管理体制や警備員の対応力を感じたこと、心優しい日本人女性に出会えたこと、そして日本の暑さを乗り切る素晴らしいアイディアを生み出していること、思いやりにあふれたクリエイティブな国であることがわかり、日本に対して尊敬の気持ちで胸がいっぱいになりました。残念ながらコミケへの初参戦は思っていた通りにはいきませんでしたが、とても感動的で衝撃的な旅を送ることができたので、私は大変満足しています。また必ず大好きな日本に来たいと心から思っています。次は冬のコミケを体験してみたいです。私たちにとっては当たり前となった熱中症対策のための飲料水や塩分チャージタブレッツが世界中で称賛されているとは驚きですね。また、異変にすぐに気づける警備員や困っている外国人に声をかけた女性の行動も称賛されています。これは周りに気を配り、困っている人がいたら助けてあげるという日本人の習慣があるからこそできることですね。これからも世界に誇れるようなクリエイティブな発想と思いやりの心を持ち続けていきたいですね。あなたはどう思われましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。信じられない。こんな車でどうやって？普通の家庭用車スバルフォレスターが改造モンスターカーたちに挑む急斜面イベントで奇跡を起こしました。嘲笑を浴びながらも頂点に立ち、挑戦する心の大切さを教えてくれる感動の物語をご紹介します。カリフォルニア州シルバーレイク、乾いた大地に広がる特設会場は、この日だけの特別な熱気に包まれていました。このイベントは、改造者たちが急斜面をいかに登りきるかを競うもので、参加車両は、それぞれが一種の芸術作品とも言える姿をしています。見る者を圧倒する巨大なタイヤは、まるで地形を制圧するために生まれたように、太く砂地に深く噛み込みます。今回は、スバル車が世界を驚愕させる理由についてのお話です。鮮やかで派手な塗装が強烈な日差しを受けてギラギラと反射し、周囲にまるで威圧感すら漂わせています。車体にはユニークなカスタムパーツが次々と取り付けられ、それぞれがここにいる誰よりも俺たちが頂点だと言わんばかりの存在感を放っていました。観客たちはその光景に歓声を上げ、プロレーサーたちの練り上げられた技術とその車両に込められた情熱に感嘆しています。そんな中、突然登場した一台の車両が会場全体の雰囲気を一変させます。見慣れたフォルム、派手さのかけらもない、落ち着いた色合い、そして驚くほど普通のタイヤを履いた車はスバルフォレスターでした。なんだ、あれ？普通の家族が乗る車じゃないか。観客たちは目を丸くし、一瞬静まり返ります。改造者たちの威圧的な存在感の中で、フォレスターはまるで学校の制服を着たまま、スポーツカーの大会に参加しているようなものです。異質なその姿に、徐々に笑い声が漏れ始めます。本気かよ。あれで急斜面を登るつもりか、家族でピクニックに行くつもりじゃないのか。観客たちの嘲笑が徐々に会場全体に広がり、フォレスターの登場は滑稽なジョークのように扱われました。会場のモンスターカーと比較すると、どう見ても場違いで、挑戦するには無謀すぎるように見えたのです。しかし、ドライバーはそんな視線や声には一切動じる様子を見せませんでした。フォレスターは堂々とスタート地点へ向かい、カメラを構える人々の注目を集めます。スタートの合図が響き渡ると同時に、スバルフォレスターは静かに、しかし、確固たる意志を持つように動き出しました。古びた家庭用車が砂地を進むその姿に、観客たちは半信半疑の表情を浮かべています。それもそのはず、モンスターカーたちが豪快なエンジン音を轟かせながらも失速し、あの地味な車がどこまで進めるのか想像もつかなかったのです。最初は笑い声が響いていました。見ろよ、斜面に入ったらすぐ止まるぞ。あれじゃ無理だって、どうせ途中で諦めるさ。しかし、フォレスターの動きは予想を覆します。
通のタイヤが砂地をしっかりと捉え、スムーズに進む姿は、どこか堂々としていました。そして、いよいよ急斜面に差し掛かります。ここは、モンスターカーたちの多くが止まり、進むことを諦めた難所でした。斜面に入った途端に、タイヤが空回りし、車体が砂に埋もれてしまう光景が何度も繰り返されてきました。観客たちは、ここが終わりだ、とばかりに、冷ややかな視線を送りました。ですが、フォレスターは違いました。エンジン音が一段と高まり、タイヤは砂を巻き上げながら力強く地面を捉え続けます。速度が落ちるどころか、むしろ加速しているように見えたその瞬間、観客たちは思わず息を飲みました。なんだ、あれは、まだ止まらないのか、ざわつきが広がり始めます。フォレスターは滑るような動きで斜面を登り続け、ついに他の車が次々と失速した地点を軽々と突破し、やがてその頂上に到達します。会場が一瞬静まり返り、その後、信じられないという声が次々と上がりました。嘘だろ、あんな普通の車で、驚きと興奮が混じり合い、会場全体が沸き立ちます。観客たちは立ち上がり、拍手を送り始めました。その拍手は次第に大きくなり、熱気はフォレスターを覆うように広がっていきました。ドライバーが静かに車を降り、観客に向けて軽く手を振ると、さらなる歓声が湧き起こります。その控えめな仕草が逆に人々の心を打ち、さらに興奮をかき立てるのでした。フォレスターの走りがもたらしたのは、単なる成功ではありません。それは観客たちの価値観を根底から覆し、普通という概念を打ち破るものでした。誰もが見た目や常識にとらわれ、軽視していたその車が、最も過酷な試練を乗り越えたという事実が、会場に集まった人々の心に深く刻まれたのです。スバルフォレスターの驚異的な活躍は、瞬く間に SNS を駆け巡りました。会場で目撃された奇跡の瞬間は、スマートフォンやカメラに収められ、誰かの興奮した投稿によって、インターネット上へと広がっていきます。信じられない、普通の家庭用車が急斜面を登り切った、スバルってこんなにすごかったのといったコメントが次々と投稿されました。最初は小さなコミュニティで話題になっていた。フォレスターの快挙も次第に大きな注目を集め始めます。映像が世界中に共有されると、これが本当ならスバルは革命的だといった称賛が寄せられ、車好きはもちろん、普段車に関心のない人々までその話題に引き込まれました。ハッシュタグスバルの奇跡は瞬く間にトレンド入りし、SNS のタイムラインはスバル関連の投稿で埋め尽くされます。次に買う車は絶対にスバルだ。どこでフォレスターが手に入るのといったコメントが溢れ、実際にスバル車を求めるユーザーが急増しました。この熱狂は単なる一時的なブームではなく、人々がスバルというブランドを再評価する大きなきっかけとなり、メディアもこの現象を見逃しませんでした。ニュース番組やオンラインメディアがこぞってフォレスターの快挙を取り上げ、その詳細を解説する記事や特集が次々と公開されます。専門家の間でも、スバルの車両性能がこれほどまでに優れているとは驚きだ、といったコメントが寄せられ、業界内での評価も一気に上昇しました。さらに、フォレスターが急斜面を登る姿を映した動画が、テレビ番組でも取り上げられるようになり、スバルの名は広く一般層にも浸透していきます。人々が感銘を受けたのは、単なる車の性能ではありませんでした。派手な外見や改造車ではなく、控えめで目立たない家庭用車が、あの過酷な条件で成功を収めたという、意外性と可能性が、心に響く物語として共有されていったのです。そして、この現象は、スバル車に対するイメージを劇的に変えました。それまで普通地味といった印象を持たれていた、スバル車が挑戦の象徴、信頼できる相棒という、新たな価値観を得ることになったのです。スバルのディーラーでは、フォレスターを購入したいという問い合わせが急増し、ショールームには実際に訪れる人々の姿が見られるようになりました。その勢いは世界規模で波及し、北米やヨーロッパの市場でも、スバルへの注目が急激に高まります。ジョー・ハドソン。彼はアメリカを代表する司会者であり、ユーモアと親しみやすさで人気を集めている人物です。だが、そんな彼も、初めて目の当たりにしたスバルフォレスターの奇跡的な走りには言葉を失うほどの衝撃を受けました。イベント当日、フォレスターが会場に現れた時、ジョーも観客と同じように冗談だろと思った一人でした。改造車の巨大なタイヤや派手なカスタムパーツと比べ、フォレスターの地味な見た目には
期待感など、微塵も抱けなかったのです。むしろ、冷ややかな目で、こんな普通の車で、競技に挑むなんて、無謀だ、と思いながら、実況を続けていました。しかし、フォレスターが動き始めた瞬間から、その考えは、徐々に覆されていきます。エンジン音が高まり、車が砂地を力強く進む姿に、ジョーの表情は次第に驚きへと変わっていきました。他の改造車が止まる急斜面で、フォレスターが速度を落とすどころか、加速しながら登っていく様子は、まさに信じられない光景でした。頂上に到達したフォレスターを見届けた瞬間、ジョーは深い感銘を受けました。これは単なる車じゃない、この挑戦は本物だ、と心の中でつぶやき、実況のマイク越しにその興奮を視聴者へ伝えました。この時、彼は初めてスバルというブランドが持つ真の力を目の当たりにしたのです。イベント後、ジョーはフォレスターが SNS で注目を集める様子を見ながら、その人気ぶりに少しばかりの嫉妬心を抱きます。普段、自身の番組や存在が話題の中心となることに慣れていた彼にとって、この日は完全にフォレスターが主役でした。しかし、その感情はすぐに尊敬へと変わります。彼は、スバルが見せたのは、ただの性能じゃない、挑戦する心だ、と気づき、その魅力に惹かれていきました。ジョーはその後、スバルの技術や歴史に興味を抱き、調査を始めます。フォレスターの奇跡を目撃したことがきっかけで、彼自身の価値観にも変化が訪れました。彼は単に実況者として、その瞬間を記録するだけでなく、自らも挑戦者となりたいという、新たな目標を抱くようになります。そして数週間後、ジョーはスバルのディーラーを訪れ、ついにフォレスターを購入する決断を下します。ただの移動手段ではなく、未知の冒険に挑むための相棒だ、と思いながら、そのステアリングを握る手には、これまでにない期待感が込められていました。フォレスターとの出会いは、ジョーにとって単なる車の購入を超えた大きな人生の転機となったのです。彼の心には、挑戦する勇気を持つことの大切さが刻まれ、スバルとのつながりを通して、さらに多くの人々に、その感動を伝えたいという使命感が芽生えていました。スバルフォレスターの驚異的なパフォーマンスを目撃したジョー・ハドソン。彼がその後掘り下げたスバルの技術と歴史は想像以上に奥深いものでした。フォレスターがあの急斜面を難なく駆け上がった背景には他の車にはない独自の技術と100年以上にわたる歴史の積み重ねがあったのです。まず、ジョーが興味を抱いたのは水平対向エンジンというスバルの特徴的な技術でした。このエンジンはシリンダーを左右対称に水平に配置する構造を持ち、車の重心を低く保つことで高い安定性を実現しています。この構造がフォレスターが急斜面でもバランスを崩さず力強く走る原動力となっていたのです。さらに驚いたのは、この技術を採用しているメーカーが世界でもスバルとポルシェだけという事実でした。スバルとポルシェが並ぶなんてただの車じゃないなとジョーは感嘆を漏らし、スバルに対する見方を大きく変えていきます。次に彼の目を引いたのは、シンメトリカル OWWD 全輪駆動システムという技術です。これはエンジンの力を4輪に均等に伝えることで、雪道やぬかるみなどの過酷な路面でも安定した走行を可能にするもので、急斜面でのフォレスターの驚異的な走りも、この技術の賜物でした。ジョーは、これならどんな環境でも頼れると感心し、その技術力に敬意を抱きます。しかし、ジョーの興味は技術にとどまりませんでした。彼がさらに調査を進めると、スバルの歴史が中島飛行機研究所という航空機メーカーにまで遡ることを知ります。1917年に設立されたこの会社は、かつてゼロ戦のエンジンを製造していたことで知られ、その技術力が戦後は自動車開発に応用されました。航空機の技術を受け継いでいるからこそ、スバルの車はこんなにも優れているのかと、ジョーは納得します。ます興味を深めます。この歴史的背景を知ったジョーは、フォレスターの成功が偶然ではなく、技術への妥協なき追求と、歴史の積み重ねによるものであることを理解しました。それは単なる車ではなく、技術と挑戦の結晶だったのです。ジョーは、こうした調査を通じて、スバルが単なる自動車メーカーではないことを確信しました。それは、挑戦し続ける心を持ち、困難に立ち向かう人々のために生まれた、信頼のブランドだったのです。彼にとって特に印象的だったのは、スバルが北米市場で圧倒的な支持を得ているという事実でした。雪やぬかるみが多い地域での高い走行性能が評価され、スバルの販売台数は
日本国内の4倍以上に達していると知ったとき、ジョーは驚きとともに、その技術の実用性を実感しました。また、信頼性に関する調査でも、スバルはトップクラスの評価を受けており、最も信頼できる車としての地位を確立していることも、ジョーの心に強く響きました。これらの事実を知るうちに、ジョーの中で、スバルという名前が、単なる車のブランドから、挑戦と信頼の象徴へと変わっていったのです。スバルフォレスターとの出会いは、ジョー・ハドソンにとって、ただの出来事ではありませんでした。それは、彼の価値観を変え、人生に新たな挑戦への意欲を芽生えさせる、転機となる瞬間だったのです。フォレスターを購入したジョーは、ただ所有するだけでは満足せず、あの急斜面での走りを自分自身の手で再現し、スバルの力を自ら証明したいという強い衝動に駆られたのです。彼はすぐさまイベントの主催者に連絡を取り、フォレスターで再び急斜面に挑むことを決意しました。スタート地点に立ったジョーの顔には、これまでの実況者としての冷静さとは異なる、挑戦者としての緊張感と期待が浮かんでいました。彼がハンドルを握りしめ、スタートの合図が鳴り響くと同時に、砂を巻き上げながら、車は力強く動き出しました。観客たちは最初、彼の挑戦に、半信半疑でした。司会者が本気で挑むのか？これまでのフォレスターの奇跡は、偶然だったんじゃないか？しかし、ジョーのフォレスターが、斜面を駆け上がる姿を目の当たりにすると、会場の空気は徐々に変わっていきました。スムーズなタイヤの動き、力強いエンジン音、そして一瞬たりとも迷うことのないその走り、それはまさにフォレスターが持つ技術の結晶を体現したものでした。やがて、ジョーは見事に頂上へ到達します。車を止め、満面の笑みを浮かべた彼は、カメラに向かってこう語りました。スバルの力を借りれば、俺でもできる。その言葉には、挑戦をやり遂げた達成感と、フォレスターへの深い信頼が込められていました。観客席からは拍手と歓声が沸き起こり、ジョーの挑戦は新たな伝説として刻まれることとなったのです。この成功を受け、ジョーはフォレスターだけでなく、挑戦する心というテーマに強く惹かれるようになります。彼は自身の経験を生かし、新たな番組の企画に取り組むことを決意しました。そのテーマは、挑戦する者たちというものでした。番組では、スバルの技術者たちが、どのようにフォレスターを生み出したのか、その情熱と努力に焦点を当てました。さらに、世界中で様々な挑戦に挑む人々、冒険家、発明家、アスリートたちの物語も取り上げました。挑戦を通じて、限界を超え、未来を切り開く姿に共感し、視聴者たちは新たな刺激を受けることになります。特に注目を集めたのは、スバルの開発者たちが語った、見た目ではなく本質を追求するという哲学です。フォレスターが地味な外見に反して圧倒的な性能を発揮した背景には、派手さよりも実用性を重視する彼らの思想があったのです。このエピソードは、ジョー自身が本質を見る大切さを学ぶきっかけにもなりました。番組の最後には、ジョーが挑戦する心を忘れるなというシンプルなメッセージを語ります。この言葉は彼自身の経験を通じて学んだものであり、視聴者への力強いエールでもありました。こうしてジョーはスバルとの出会いを通じて、ただの司会者ではなく、挑戦する者たちの応援者となりました。フォレスターが彼に教えてくれたのは、見た目に惑わされず、本質を見極め、自分の限界に挑むことの大切さだったのです。その後も彼は、自らの経験を視聴者と共有し続け、多くの人々に新たな挑戦の一歩を踏み出す勇気を与えました。フォレスターとの絆は、単なる車と所有者の関係を超え、ジョーの人生そのものを変える原動力となったのです。スバルフォレスターの奇跡的な挑戦、そしてそれが人々の心に与えた影響についてご紹介しましたが、いかがでしたか？派手さや見た目に頼らず、本質を追求した車が挑戦の象徴となり、多くの人々を魅了しました。あなたはこの物語をどのように感じたでしょうか？また、挑戦や信頼についてどのような意見をお持ちですか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。イギリス人女性が日本の病院で体験したありえない医療とは？イギリス出身のオリビアは日本人男性と結婚し、日本に移住しました。しかし、2ヶ月後に体調を崩し、日本の病院で緊急手術を受けることに。彼女は入院生活を通じて文化の違いに不満を抱き、日本に来たことをとても後悔します。
一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか？早速、最後までご一緒に見てみましょう。私の名前はオリビア。イギリスで生まれ育ちました。ある日、人生を変える出会いがありました。それが、夫となる日本人男性です。イギリスで知り合い、惹かれ合い、結婚しました。夫の海外赴任が終わるタイミングで、私は日本へ移住することにしました。なぜそこまでして日本に行こうと思ったのか？それは、私が昔から日本が大好きだったからです。子供の頃から、アニメや漫画に触れ、日本の文化に興味を持つようになりました。日本の歴史や生活様式にも憧れていました。日本人は勤勉で、穏やかで、礼儀正しいイメージがありました。そんな人々と一緒に生活できたら、自分も充実した毎日を送れるのでは？と思っていました。何よりも、夫がまさにそのイメージ通りの日本人だったのです。彼と一緒なら、日本での生活も楽しいと思いました。引っ越し先は、夫の実家もある東京、不安もありましたが、すぐに消えてしまいました。近所の人たちは親切で、困ったことがあれば、すぐに手を差し伸べてくれました。夫の両親も、私のことを優しく迎え入れてくれました。困ったことがあれば、いつでも頼ってね。と言ってくれ、本当に安心しました。日本は、懐が深くて人を受け入れる余裕があるのだと感じました。渋谷や新宿など、アニメの舞台にもなった有名な場所にも行きました。アニメの中でしか知らなかった場所に、実際に自分が立っているのが夢のようでした。街を歩く日本人たちも親切にしてくれました。道を尋ねれば、丁寧に教えてくれるし、駅で困っていれば、すぐに声をかけてくれる。本当に素晴らしい場所に来たと感じました。ここでなら、私もきっと暮らしていける。そう確信し、これからの生活への期待で、胸がいっぱいになりました。日本に引っ越してきて約2ヶ月が経った、ある冬の朝、ひどい寒気と腹痛で目が覚めました。お腹の風邪かな？と軽く考えていました。ところが、少し遅れて起きてきた夫が、私の顔を見るなり驚きました。オリビア、顔色がすごく悪いよ。大丈夫？と心配そうに言いました。大丈夫よと言いたかったのですが、お腹の痛みがひどく、うずくまってしまいました。夫はすぐに体温計を取り出し、熱を測って、と言いました。そこまでしなくてもと思いましたが、夫の強い視線に押されて、体温を測りました。体温計がピピッとなり、夫がその数字を見ると、顔をしかめました。ひどい熱だ。とため息混じりに言いました。私も画面を覗いてみると、そこには 39.4 という数字がありました。大丈夫よと笑ってみせましたが、夫は、コロナやインフルエンザの心配もあるから、病院に行こう。と真剣でした。私はびっくりして、病院ですって？無理よ、と、思わず大声を出してしまいました。夫は目を丸くして、どうして？と尋ねます。イギリスでは、病院はもっと重い病気の時に行く場所だというイメージが強く、ちょっとした風邪で行くなんて考えられません。病院って、今日すぐに行けるものじゃないでしょ？待っているうちに治るから、と説明しました。イギリスでは、予約がなかなか取れず、診察まで長時間待つのが普通だから、軽い症状なら自力で治すのが当たり前だったのです。ところが、夫は不思議そうな顔をして、オリビア、多分、朝一番で行けば、すぐに診察してもらえるよ。待ち時間なんてすぐだよ。と答えました。そんなに簡単に病院で見てもらえるなんて、日本はどうなっているの？と、私は半信半疑でした。病院はすごく時間とお金がかかるものだし、重い病気じゃないと、行くものじゃないわ、と伝えました。でも夫は、大丈夫だから、病院に行こう。お金もそんなにかからないから。と全く聞く耳を持ちません。彼が何を言っているのか、理解できませんでした。夫がそこまで言うのなら、とりあえず、時間までベッドで待つことにしました。そろそろ行こう。と、夫は私を支えながら、車まで連れて行ってくれました。
車に乗り込むと、日本で初めての病院に行くということで、緊張と不安がじわじわと湧いてきました。病院へ向かう車の中で、夫に、病院の予約は取ってあるの？と尋ねました。イギリスでは、病院に行くとなれば、予約を入れるのが常識です。予約がなければ、見てもらえる可能性なんて、ほとんどないのです。ところが、夫はあっさりと、いや、取ってないよ。と答えました。え？なんで？予約も取ってないのに、見てもらえるわけないわ、と痛みをこらえながら言いました。病院に予約なしで行くことは、イギリスの常識から見れば考えられないことでした。イギリスでは、医療サービスを受ける際には、事前に予約をすることが一般的であり、特に専門医の診察を受ける場合には、予約が必須とされています。このようなシステムは、医療機関の効率を高め、患者一人一人に適切な時間を確保するために重要です。しかし、私の焦りに対して夫は、オリビア、多分少し誤解があるが、誤解っていうか、制度の違いかな？日本はイギリスとはちょっと違うんだよ。と、落ち着いた口調で言いました。制度の違い？一体どういうことなのか？ますます混乱してしまいました。そんな話をしている間に、車は病院の近くに到着しました。私は、どんな大病院に連れて行かれるのか？と身構えていましたが、目の前にあったのは、個人経営で、清潔で綺麗なクリニックでした。外観からも、親しみやすい雰囲気が漂っていました。少し緊張はほぐれたものの、予約もしていないのに、本当に見てもらえるのか？まだ半信半疑でした。夫は、受付に向かい、受付の女性に、私の症状を伝えているようです。私は不安そうにその様子を見守りながら、突然来て、見てもらえるわけないわよね、と心の中でつぶやきました。イギリスでは、何日も前に予約して、ようやく診察してもらえるのが普通なのに、こんな風に当日に来てみてもらうなんて、私には考えられません。それでも、夫が受付でもらった問診票に、私の症状を一通り書いて提出すると、なんとすぐに、オリビアさん。と、診察室から呼ばれました。驚いて夫を見ましたが、彼は、ほら、言ったでしょという顔で微笑んでいます。そして、診察室に入ってみると、そこから先は、驚くくらいの速さで、診察が進んでいったのです。医師は、私の話を丁寧に聞きながら、体を軽く触診し、その後も次々と、基本的な検査を進めていきました。予想以上にいろいろな検査が行われるので、私は自分の体の状態が心配になると同時に、こんなにたくさん検査をして、お金は大丈夫なのか？という不安も募ってきました。イギリスでは、医療費は基本的に無料の NHS という国民保健サービスのおかげで、こうした検査の費用を気にする必要はありません。でも、日本はそうではないと聞いていたので、検査が増えるごとに、これで一体いくらかかるの？と頭の片隅で心配が膨らんでいきました。検査が一通り終わった後、しばらくの沈黙が流れました。医師は真剣な表情で、私の結果を見つめ、意を決したようにこちらに顔を向け、意外な一言を告げたのです。オリビアさん、精密検査の結果、今すぐ手術が必要です。その言葉を聞いた瞬間、頭が真っ白になりました。まさか、こんな状況になるなんて、夫に大変な迷惑をかけることになってしまったと、心の中でつぶやかずにはいられませんでした。私は何度も医師に確認しました。本当に手術が必要なのですか？ただの風邪じゃないんですか？と、震える声で尋ねました。医師は冷静にうなずき、詳しく説明を続けました。オリビアさん、今すぐにでも大きな病院で処置が必要です。と言われ、事態の深刻さを実感しました。さらに驚いたことに、医師はすぐに救急車の手配を始めたのです。日本では、緊急性が高い場合、こうして医師が、その場で救急車を呼んでくれると、夫が教えてくれました。でも、私は信じられない気持ちでいっぱいでした。イギリスでは、たとえ体調が悪くても、
病院が直接救急車を手配してくれることは稀です。緊急時でも自分で救急サービスに連絡を入れるのが普通だったからです。しかも、日本のように診察中の医師が迅速に手続きを進めることはほとんどなく、家族や付き添いが救急車の手配を行うのが一般的です。私が混乱している間にも救急搬送される準備がどんどん進められていきました。イギリスとはあまりにも違う対応の速さにただただ驚くばかりです。その後、救急車が到着し、私はさらに大きな病院へと搬送されました。先ほどの病院で応急処置をしてもらったおかげで、痛みは少し和らいでいました。でも、これから何が起きるのかという不安は消えません。救急車に一緒に乗った夫に、本当に大丈夫なの？これからどうなってしまうの？と弱音を吐くと、彼は、大丈夫、君は強いから乗り越えられるよ。と、優しく手を握ってくれました。その言葉に少し安心しつつも、不安な気持ちは拭いきれませんでした。搬送先の病院は、先ほどのクリニックよりも大きな病院でした。病院に着くと、さらに詳しい検査が次々と行われました。私は検査室から検査室へと運ばれていき、事態の深刻さをひしひしと実感させられました。やがて、検査結果を見た医師から、やはり、緊急手術が必要です。と、改めて告げられた瞬間、私は大きな衝撃を受けました。自分では、ただの風邪だと思っていた体調不良が、まさか手術が必要なほど深刻な状態だなんて、どうしても信じられませんでした。入院手続きの説明を受けながらも、その現実がなかなか受け入れられず、私は何度も夫に疑問をぶつけました。どうして日本では、こんなに急に、手術が必要だというの？イギリスだったら、こんなことありえないわ。医療はもっと慎重で、すぐに決断なんてしないのに、と、痛みをこらえながらも訴えました。もはや、怒りすらこみ上げてきて、思わず、日本なんて、信じられない、と激怒してしまいました。夫は、その言葉に少し驚いた表情を浮かべましたが、落ち着いた口調で、オリビア、日本の医療システムは、イギリスとは違うんだよ。と説明しようとしてくれました。しかし、私にはすぐに納得できる話ではなく、複雑な気持ちでいっぱいでした。まるで、これまで慣れ親しんできた常識が、一度に崩れ去るような感覚でした。医師や看護師たちは、とても丁寧に対応してくれて、私の質問にも真摯に答えようとしていますが、言葉の壁もあり、私の頭の中は混乱するばかりでした。イギリスにおいては、医療のアプローチが慎重で、段階的であることが特徴です。手術が必要と診断された場合でも、まずは自宅で経過を観察することが一般的な流れとなっています。このプロセスでは、患者は自分の症状や状態を注意深く観察し、改善の兆しが見られるかどうかを確認します。その後、必要に応じて、専門医の診察を予約することが推奨されます。この段階では、専門医が患者の状態を詳しく評価し、手術の必要性や他の治療法についての選択肢を提示します。医療システムでは、患者の安全を最優先に考え、手術を行う前に十分な情報を提供し、患者自身が納得した上で治療を進めることが重視されています。だからこそ、こんなにも迅速に決断が下される日本の医療システムが信じられず、不信感と動揺が募っていきました。さらに驚いたのは、この場で私自身が緊急手術の選択ができることでした。イギリスでは、たとえ急を要する手術であっても、まずは長い待機リストに載せられ、順番を待たなければならないのが普通です。何の準備もなく、すぐに手術なんてと、私は夫に対して不安と怒りをぶつけました。しかし、そんな私の動揺をよそに、医師や看護師は冷静で親切に対応してくれました。さらに驚いたことに、英語が話せる通訳の方も現れたのです。それまで、夫が必死に医療の専門的な話を私に通訳しようと頑張ってくれていましたが、専門用語が多く、
伝えるのが難しそうで、私も完全に理解できているわけではありませんでした。でも、通訳の方は、医師や看護師と一緒に、親切に対応してくれて、医療の専門用語や治療内容を、私が理解しやすいように丁寧に説明してくれます。日本の病院で、しかも緊急時に、英語の通訳がついてくれるなんて、正直、全く予想していなかったので驚きました。まるで、自分が VIP のように感じられるほど、手厚いサポートが用意されていることに、感激すら覚えました。手術の翌朝、病室には、担当の看護師と医師が訪れました。彼らは、私の不安を察し、優しく励ましてくれました。そして、術後の経過や、今後の治療については、午後、夫が見舞いに来た時に説明してくれると、笑顔で私に伝えました。そして、軽く手術後の傷の状態だけ確認して、病室を後にしました。医師と看護師の笑顔に安心感を覚え、私はすぐに退院できるに違いないと思いました。その日の午後、夫は予定通り、見舞いに来てくれました。夫が病室に入ってしばらくすると、朝の看護師と医師、そして、手術について説明をしてくれた通訳も一緒に、病室に来ました。そして、手術後の経過や、今後の治療について、丁寧に説明をしてくれました。その説明が終わって、夫が、退院はいつ頃になりますか？と尋ねました。医師は、このまま経過が良ければ、早くて1週間後の退院になります。と、笑顔で答えました。夫も、そうなんですね。よかった。と笑顔でした。二人の笑顔を見て、私は、やっぱり、明日か、明後日には退院できるんだと思いました。しかし、通訳の方が私に、退院は早くて1週間後になるようです。と、笑顔で説明してくれました。その瞬間、私は、はぁ？なんで1週間も入院しなくちゃいけないのよ？もっと早く退院できるでしょ？と、大声を出してしまいました。その様子を見て、夫と医師、看護師、そして通訳は、と驚きの表情になりました。同時に、同じ病室にいる入院患者も、私のあまりの剣幕に驚き、病室にいる全員が私を見つめています。私は、そんなことは構いなしに、遅くても、明後日には退院できるでしょう？イギリスでは、盲腸の手術だったら、入院は1日から2日で、あとは退院して、自宅療養をするわ。入院を引き延ばして、高額なお金を取ろうって思っているんでしょ？私は騙されないわよ。病院で、こんなひどいことされるなんて、日本は信じられないわ。日本になんて、来なければよかった。と、まくし立てるように言いました。通訳の方は、私が放った言葉を、医師と看護師に伝えていました。そして、夫は驚きながらも、とても険しい表情をしています。私は、夫のその表情を見た瞬間、顔面蒼白になりました。1週間も入院したら、本当にとんでもなく高額なお金がかかるんだわ。と、急に不安になって、私は手で顔を覆いました。そんな状況の中、通訳の方は、夫や医師、看護師に何か話をしています。その話が終わると、夫は私の手を顔からそっと離し、手を握りながら、優しい笑顔で、オリビア、日本では手術後の経過を確認するために、盲腸の手術でも最低1週間は入院するんだよ。日本ではそれが普通なんだよ。そんな大きな金額にはならないから、お金のことは心配しなくて大丈夫だよ。と言いました。続けて、私も国ごとに違いがあることも含めて、ちゃんと説明できなくてすみません。でも、日本では手術後1週間の入院は珍しいことではなく、普通のことなんです。決してオリビアさんを騙そうと思っているわけではないので、安心してください。と、微笑みながら落ち着いて説明をしてくれました。私はその話を聞いて少し安心し、冷静さを取り戻しました。そして私は入院生活を通して日本への見方が少しずつ変わっていくことになります。
特に驚いたのは、あんなに大騒ぎした私にも、看護師たちは何事もなかったように、献身的にケアをしてくれたことです。看護師は、朝から晩まで頻繁に見回り来てくれ、私の体調を細かくチェックしてくれます。熱を測り、血圧を確認し、傷口の状態を丁寧に見てくれるのはもちろんのこと。何か不安なことはありませんか？と、いつも優しく声をかけてくれるのです。それだけではありません。食事のサポートや、リハビリの手伝い、ベッドの位置や枕の高さの調整など、日常生活の細かいところまで、全力でサポートしてくれました。イギリスでは、入院中の細やかな世話は、主に家族が行うのが一般的で、看護師の助けを得ることは限られています。しかし、日本では、医療スタッフが患者のために、全面的なケアを提供してくれることに、私は心底感激しました。特に、深夜にもかかわらず、看護師が静かに病室を見回り、私の様子を確認していく姿を見たときには、ここまでしてくれるなんて、と感動すると同時に、驚きを隠せませんでした。そして、サポートが手厚ければ手厚いほど、私は、この前の夫が言った、お金のことは、心配しなくて大丈夫だよという言葉は本当なのかと、不安になってきました。こんなに手厚いケアを受けて、これだけの検査やサポートがあるのに、支払いがそこまで大きくならないなんて、夫は、私に余計な心配をかけないように、嘘をついているのではと思ったのです。そんなある日、見舞いに来てくれた夫に、私は改めて感謝の気持ちを伝えました。あなたが勧めてくれたおかげで、病院に行って、手術も受けられて、本当に良かった。だけど、と、言葉を続けながら、不安に思っていたことを、夫に聞いてみました。イギリスで、今回のような手術や入院をしたら、とてつもない金額がかかるんだけど、本当に大丈夫なの？夫は驚いた顔をしていたので、私は説明をしました。イギリスだと、入院して手術を受ける場合、NHS という国民保健サービスでは、順番待ちをするの。すぐに対応してもらうには、プライベートな医療サービスを利用するわ。でも、そうなると、保険が効かない部分が出てきて、本当に高額になるのよ。例えば、精密検査や緊急手術なんて、何千ポンドもかかるし、退院してからも、支払いがずっと続くこともあって、不安がどんどん押し寄せ、と、少し声が震えてしまいました。夫は、そんな私の様子に気づいたのか、優しく微笑んで、本当に心配しなくて大丈夫だよ。と答えました。日本には医療保険があるから、自己負担はそんなに大きくならないんだ。ちゃんとカバーされるから安心して。その言葉を聞いて、私はほっと胸をなで下ろしました。でも、まだ少し信じきれなかったので、本当に？こんなに手厚いケアを受けて、これだけの検査やサポートがあるのに、支払いがそこまで大きくならないなんて？と聞きます。夫は、私の驚きを受け止めながら、大きくうなずきました。さらに、私は同じ病室の入院患者同士や、看護師たちの温かいやりとりを見て、元気つけられました。患者たちは、互いに、大丈夫？と声を掛け合い、看護師も、今日は少し顔色が良くなりましたね。といった小さな変化を見逃さず、励ましてくれます。患者同士で励まし合い、看護師さんたちも本当に親切なのね。と、私はこれまで抱いていた不安が、嘘のように晴れていました。そして、ある朝、私は日本の病院の徹底ぶりにも、驚かされるのです。朝食後、うとうとしていた私に、看護師が駆け寄ってきて、オリビアさん、少し体が冷えているようですが、大丈夫ですか？と声をかけてきたのです。どうやら、ベッドに備え付けられた温度センサーが、私の体温のわずかな低下を察知し、通知がいったらしいのです。そこまでしなくても、と戸惑いながらも、その徹底的なケアに感謝と、驚きを覚えました。ここまで面倒を見てもらえて、お金もそれほどかからない日本の医療体制は、本当に素晴らしいわ。と、私はしみじみと感動し、日本の医療体制への信頼が深まっていきました。
数日後、私は無事に退院の日を迎えました。病室を出るとき、看護師やスタッフたちが優しい笑顔で見送ってくれ、その光景に、オリビアは思わず胸が熱くなりました。彼らの献身的なサポートに支えられた入院生活を思い返し、私は感謝と感動の気持ちで胸がいっぱいでした。そして、初めて日本の病院に入院した時に、抱いていた不安や怒りを思い出し、あの時の自分が少し恥ずかしくさえ感じたのです。見送りのスタッフたちに深くお辞儀をしながら、本当にありがとうございました、と心からの感謝を伝えました。自宅に戻った私は、夫に、日本の医療って本当に素晴らしいね。最初は不安と怒りでいっぱいだったけれど、こんなに親切で、費用も適正で、安心して医療を受けられるなんて想像もしなかった。と、改めて今回の体験について話し始めました。特に何かあった時にすぐに対応してもらえる安心感があることが、今回の経験でどれほど大きな意味を持つかを強く感じました。イギリスと違って何か問題があっても日本ではすぐに見てもらえるし、どんな検査や対応もスムーズに進んでいく、本当にありがたいことだわ。と、日本の医療体制への感謝を夫に伝えました。日本でのスピーディーな対応がどれほど自分の心を軽くしてくれたか、しみじみと実感していたのです。そしてもう一つ大きな驚きだったのは、医療スタッフが家族のように全力で支えてくれる体制でした。一人で病気と向き合わなくていいんだって、今回の入院で初めて気づいた、と夫に言いました。夫はちょっと不思議そうな顔をしました。イギリスでは入院中のケアは家族が行うことがほとんどで、医療スタッフは必要最低限のケアしかしてくれないと説明しました。続けて、医師や看護師があんなにも寄り添ってくれることがどれほど安心できることなのかを身をもって感じた。とも伝えました。最後に私は夫に向かって笑顔でこう言いました。これからは少しでも体調が悪くなったら迷わず病院に行くことにするね。日本ではそれができる安心感があるから、と私は日本の医療に対する信頼と安心感に満ちていました。日本には国民皆保険制度が整っており、すべての人が医療を受けやすい環境になっています。この制度のおかげで、日本に住む誰もが必要な時に安心して病院にかかることができるのです。日本人にとっては当たり前のことのように感じられるかもしれませんが、実はこの国民皆保険制度は世界的に見ても特別なものなんですよ。国民皆保険制度を導入していない国も多く、医療の受けやすさが大きく異なります。例えば、アメリカでは健康保険に入るかどうか、個人の自由に委ねられています。多くの人が保険に加入している一方で、無保険の人も一定数存在します。アメリカでは保険に加入していないと医療費が驚くほど高額になることが多いため、無保険の人はなかなか気軽に病院にかかれません。日本であれば、とりあえず病院に行ってみようと気軽に受診できますが、アメリカでは診察一つで数万円、入院や手術となるととんでもない金額が請求されることもあるのです。日本のようにいつでも病院に行けるという安心感がない生活は想像するだけで不安になりますよね。さらに、イギリスのように国が医療費を負担する仕組みがある国でもすぐに治療が受けられるわけではないのです。特に手術や精密検査などは待機リストに載せられ、順番を待たなければならないことが多いのです。緊急性の低いケースでは数ヶ月待ちになることもあります。日本のように医療へのアクセスが良く、迅速に対応してもらえるのは本当に恵まれている環境なんですね。これも国民皆保険制度があるからこそ、健康に不安を感じたとき、手軽に病院に行ける、この安心感は日本ならではのものなのかもしれませんね。皆さんももし体調に不安を感じることがあったら、遠慮せず病院に行きましょう。
しっかりと医師に相談し、自分の健康を守っていくことが大切です。本日の動画は以上です。皆さんはどう思いましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。日本の決定に韓国が大激怒。その理由が海外で大きな注目を集める。最近、韓国が日本大使館に問題を引き起こしています。ソウルの日本大使館の撤退が報じられていますが、実際には建て替えの建築許可が取り消されたため、計画が中止されました。韓国メディアは、日本大使館は建築許可を放棄した、と報じましたが、これは事実ではありません。一体どんな驚愕な出来事が起こったのでしょうか？早速、最後までご一緒に見てみましょう。韓国の首都ソウルには、日本大使館があります。驚くことに、その大使館は、普通のオフィスビルの2階にあるのです。通常、大使館は高い塀で囲まれ、警備員が常駐し、厳重な入館管理が行われているものですよね。世界的に見ても、大使館がオフィスビルに入っているのは非常に珍しいことです。なぜなら大使館は、その国での外交活動の拠点となる、とても大切な施設だからです。現在、日本大使館は世界195カ国にあり、ほとんどがその国の首都に置かれています。大使館の役割は多岐にわたり、日本と駐在国の政府間の連絡、国際関係を深める外交活動、ビザやパスポートの発行など、様々な業務を行っています。大使館は、これらの活動を通して、日本と駐在国との関係を深め、双方の利益を追求する重要な役割を担っているのです。では、なぜ韓国にある日本大使館は、オフィスビルの一角にあるのでしょうか？実は、韓国に設置された日本大使館は、これまで多くの困難に見舞われてきました。まず、日本大使館が設置された場所は、日本政府が希望した場所ではなかったそうです。日韓基本条約を結んだ1965年、日本政府は昔、日本公使館があった場所を希望しましたが、当時の韓国政府に拒否され、代わりに今の場所になったということです。日本大使館は1976年の設立以来、様々な問題に直面しています。特に、韓国では8月15日や3月1日などの日韓関係の摩擦に伴い、大使館前でのデモが頻繁に行われています。1979年には侵入事件が発生し、国旗が引き裂かれる事態もありました。また、火炎瓶投擲や2012年のトラック突入事件もありました。1992年以降は、水曜デモとして知られる抗議活動が毎週行われ、慰安婦問題に関して日本政府に謝罪と補償を求めています。参加者はヘイトスピーチや日本の政治家を模したパフォーマンスを行い、2021年にはデモの回数が1500回を超え、世界最長のデモとして注目されました。国際条約では大使館の安全性を守るため、100メートル以内でのデモが禁じられていますが、韓国では大規模な混乱が予想されない限り、デモが許可されています。韓国の行政機関は、デモを記者会見とみなして、日本大使館前でのデモを黙認しています。2000年に設置された平和の少女像は、無許可で設置され、日本政府が撤去を求めましたが、韓国政府は黙認し続けています。慰安婦問題は、1990年代以降、日韓の重要な外交課題であり、日本は1965年の協定で問題を解決し、1995年には女性のためのアジア平和国民基金を設立して支援を行っています。2015年12月の日韓外相会談では、慰安婦問題の最終的かつ不可逆的な解決が確認され、国際社会からも評価されています。韓国のシュマス翔博士は、慰安婦問題について多くの資料を研究し、強制連行などの問題が事実ではないことを立証しています。また、ハーバード大学の J. マーク・ラムザイヤー教授は、慰安婦が性奴隷であるという説は、完全なフィクションであると述べています。ラムザイヤー教授は、慰安所の責任は、朝鮮人業者にあり、日本軍や政府にはないとしました。
このように、国際社会における慰安婦問題の責任の所在は明確になっています。しかし、一部の偏った考えを持つ韓国国民の間で、反日感情が激化し、慰安婦問題に異議を唱えることや、親日的な発言をすることさえも、非難される状況になっています。日本大使館前では、反日デモが頻発し、領事館は周辺に近づかないよう警告を発していました。2012年、日本大使館の建て替え計画が発表されましたが、韓国側の妨害により工事は中断。新しい建物には文化庁の許可が必要で、日本側が申請しましたが、許可は下りず再調査の結果、新築は地域の歴史的文化環境を損なう恐れがあるとの理由で認められませんでした。計画地は文化財区域内で、高さ制限を超えていたためです。しかし、日本大使館の周囲は20階近い高層ビルだらけです。この理不尽な理由に、日本側はなぜ日本だけダメなのかと抗議しましたが、韓国側は該当地域の具体的な高さ制限が定められたのは2010年であり、それ以前に建てられたビルは高さ制限に該当しないと無理な理由を並べ立てました。すでにある建物が20メートル以上あるにもかかわらず、新たな高さ制限を根拠に14メートル以上は許可しないというのは、実質的に新築工事をさせないと言っているようなものではないでしょうか。そして、このような子供じみた嫌がらせが続くことになります。日本側は大使館の新築を断念できず、2013年6月に高さ 32.4 メートルに制限した新たな建築計画を文化庁に提出しました。しかし、文化庁長官が文化財保護法に違反した疑惑が浮上し、国会議員が再可決は圧力によるものと主張しました。この騒動の結果、新築計画は再び保留となり、最終的な建築許可が下りたの後の2015年でした。2015年7月には日本大使館が隣接するオフィスビルに移転し、旧大使館の取り壊しが行われました。旧日本大使館の跡地で行われた発掘調査では、李氏朝鮮時代の遺構が見つかりました。しかし、重要な遺跡は発見されず、2016年4月に調査は終了しました。その後、建築許可は出たものの、日本大使館の新築工事は現在停滞しており、2019年には建築許可が取り消されるという通知が届きました。この事態は、多くの関係者や市民にとって驚きと懸念を呼び起こしました。公式な理由は明らかにされていないものの、専門家やメディアの間では、建築許可の取り消しに影響を与えた要因として、日本大使館前に設置された少女像が挙げられています。この少女像は、戦時中の日本の行為に対する象徴的な抗議として設置されたものであり、慰安婦問題に関連する歴史的な背景を持っています。像の設置は、地域社会や国際的な視点からも賛否が分かれる問題であり、特に日本政府はこの像の存在に対して強い反発を示しています。日本政府は韓国政府に対し少女像の撤去を要請しています。2023年には日本大使館の広報文化院が現在のオフィスビルに移転し、現状のオフィスビルを継続して利用する可能性が示唆されています。現在の日本大使館はオフィスビルに入居しており、デモ活動がしにくく、安全面でも有利です。また、日本側はオフィスビルを大使館として利用することで、いつでも韓国から退去する用意があるという姿勢を示唆していると考えられます。日本大使館が撤退すれば、両国関係は大きく動揺し、韓国経済は外国投資の減少により打撃を受けるでしょう。韓国は日本大使館の新築工事を妨害し続けた結果、自ら窮地に陥っています。日本は建築許可の延長申請を無視することで、韓国に対し強硬な姿勢を示しており、韓国は日本の無言の圧力にどのように対応するのかが注目されています。この件について、海外からも様々な意見が寄せられています。まるで子供が大人に喧嘩を売っているようだ。もちろん子供が韓国で大人が日本だ。
日韓の問題はすでに国際的に解決しているはずだ。なぜ韓国は未だに反日デモを続けているのか、純粋にわからない。韓国から繰り返し嫌がらせを受けても屈せず過度に怒ることもない日本政府の姿勢はかっこいい。日本側が大使館の建築許可申請を延長しないことで、結果として韓国側の嫌がらせが国際社会の明るみに出たんだよね。国際法違反を公然と許している韓国、そんな韓国に目をつけられて日本も災難だな。日本大使館の建築に関する韓国の対応は歴史問題とは全く関係がない、ただの言いがかりに過ぎないよね。日本側がしびれを切らしたのもよくわかる。このように韓国の嫌がらせに呆れている声や、日本の力に訴えず静かに怒る姿を称賛する声も届きました。韓国は国際法に違反しているとされる慰安婦問題やデモ活動に対して依然として目を背け続けています。このような態度を続ける限り、日本は建て替えをしないと言ってもいいでしょう。今回のような事態において、日本政府が韓国に対して屈せず、強硬な姿勢を示すことも大切ですね。日本は親日国として知られる国々から裏切られた歴史を持っています。特にインドネシアは親日国として名高いですが、日本との関係はかつての協力関係から中国の台頭によって大きく変化しました。インドネシアは第二次世界大戦中に日本の占領を受けた際、一時的に日本に対して好意的な感情を抱いていました。日本はインドネシアの独立運動を支援し、オランダ植民地支配からの解放を約束しました。このため、当時のインドネシアの人々は、日本に対して感謝の念を抱くことが多かったのです。しかし、戦後の日本の敗戦とともに、インドネシアは独立を果たし、その後の国際情勢の変化に伴い、日本との関係は徐々に変わっていきました。インドネシアは日本の統治下にあった時期もありましたが、それ以前は340年もの間、オランダの植民地支配を受けていました。オランダがインドネシアの独立を認めなかったため、独立戦争が勃発。その際、日本軍から離脱し、インドネシアと共に戦った日本人もいました。その結果、インドネシアは独立を果たし、その後長らく日本と経済協力を続けていました。しかし、2015年にインドネシア政府が発表した高速鉄道計画をめぐり、事態は急変します。当初、インドネシアは日本の新幹線方式での建設をほぼ決定していました。しかし、中国がこの計画に介入し、建設を任せるよう迫ったのです。日本の新幹線技術は世界的に評価が高いにもかかわらず、インドネシアは最終的に中国に依頼することを決定しました。タイもインドネシアと同様に高速鉄道計画で日本を裏切った国の一つです。タイでは1990年代から高速鉄道の構想がありましたが、国内の経済状況や政治的な混乱により計画は停滞していました。2014年、タイは高速鉄道建設において日本と中国を比較検討。日本の新幹線技術の高さは認識していましたが、資金面での不安から中国に傾きました。タイの副首相は高速鉄道の速度を落とすことでコストを削減しようと考えましたが、これでは日本の技術力を十分に活用できません。さらに、2014年にはクーデターが発生し、国内情勢も不安定だったため、日本はタイ以外の国への投資を優先することにしました。結果として、タイは中国と高速鉄道建設で基本合意に至りましたが、その後の関係はうまくいっていません。中国は建設資金、資材、労務者まで全てを提供することで、タイを実質的に支配しようとしたため、タイ側は反発。そのため、工事は大幅に遅延し、一部の区間が2021年にようやく着工したものの、進捗は遅々として進んでいません。建設費用は増大しており、中国は融資を継続するために沿線の開業権を要求しましたが、タイは拒否。資金不足から中国に頼ったものの、その条件はタイにとって不利なものでした。このままでは、タイの高速鉄道計画は巨額な費用がかかり、
1兆円を超える可能性も指摘されています。3つ目の国はスリランカです。スリランカも中国の影響下にある国の一例だそうです。国内のインフラ整備を中国に依頼した結果、スリランカは国家破産の危機に追い込まれました。2022年の5月16日には、スリランカが国家として債務不履行に陥り、その後7月には大統領が軍用機で国外逃亡するという事態になったのです。日本とスリランカの関係は戦後から良好でした。1951年にサンフランシスコ講和会議が開催され、日本の軍縮と賠償政策についての協議が行われました。日本以外に連合国51カ国が参加したそうです。そこで、ソ連がアメリカ、イギリス、ソ連、中国の4カ国が中心となり、日本との平和条約について検討するべきだ。また、日本の自由は制限されるべきだろう、と発言したといいます。この発言に対して、当時のスリランカ大統領ジャヤワルダナは、なぜアジアの人々が日本が自由であることを熱望するのかご存知ですか？それは、我々が長い年月の間、日本と関係があるためです。大統領非支配諸国であったアジア諸国の中で、日本が唯一強く自由であり、アジア諸国民が日本を保護者として、また友人として仰いでいた時に抱いた日本への尊敬の念からです、と異議を唱えました。この異議は、戦前のアジアは植民地が多く存在したが、日本が戦った第二次世界大戦をきっかけに、アジア諸国が続々と独立を果たしたことに基づくものだといいます。日本は独立した後、急速に発展して経済大国となりました。その中で、日本は1986年から22年間にわたり、スリランカへの最大の援助国となり、1983年から23年間にわたり、内戦が続くスリランカの復興を支えたそうです。インフラ整備においても、港湾、空港、水利施設、電力供給などの開発を進め、スリランカの紙幣にもなったランボダトンネルの建設に協力しました。その一方で、中国はスリランカへの邪魔をしようと考えていたそうです。スリランカは長い内戦の終結後、人権問題などにより他国からつまはじきにされたことがありました。そこへ中国がつけ込んだことにより、スリランカの転落が始まります。2000年代半ば以降、中国とスリランカのラジャパクサ政権が手を組み、多くのインフラ事業を展開しました。中国は資材の購入と融資の返済を条件に、資金と技術を提供すると約束したのです。スリランカは、これに乗せられ、2020年に自国最大の都市であるコロンボの渋滞解消を目的として、日本との鉄道計画を一方的にラジャパクサ政権の決定により破棄しました。後に中国からの融資を受け入れましたが、返済することができず、港の運営権を中国に譲渡する事態になったのです。結果として国家破綻へと追い込まれ、ラジャパクサ氏は海外に逃亡したといいます。その後、新たに大統領となったウィクラマシンハ大統領は債務再編に向けて日本に協力を求めました。長い年月をかけて築いてきた日本とスリランカの友情がスリランカの立ち直りに貢献することを願います。4つ目の国はイギリスです。イギリスが進めている脱炭素計画において、2030年までにハイブリッド車の販売を全面禁止する方針に対し、トヨタは、もしもこの法案が通ったら、イギリスでの生産から撤退する、と警告しています。この動きは、中国、アメリカ、EU が、脱炭素の観点から、ハイブリッド車が電気自動車に劣るという作りを続けている状況とも関連します。これまで、トヨタはイギリスにおいて、大きな貢献をしてきました。2017年には、イギリスのバーンストン工場で、新型カローラの生産を決定し、2500人以上の雇用を生み出したそうです。さらに、2019年には、イギリスの EU 離脱を受けて、国内調達可能な部品を増やし、2020年にコロナが発生した時は、イギリス国内で不足していた人工呼吸器の部品製造を無償で請け負うなど、イギリス社会に対して積極的に貢献してきました。
トヨタは環境問題に真剣に取り組んでおり、ハイブリッド車が燃料効率が高く、二酸化炭素の排出量が少ないことや、バッテリーの使用量や廃棄物が少ないことを強調しています。さらに、EV の普及には、まだ多くの課題があり、完全な脱炭素化に向けた環境整備が不十分な状況です。このような状況の中、トヨタは高い技術力でエンジン車を製造しており、その性能や環境への配慮において、ヨーロッパの自動車メーカーと競争しています。しかしながら、イギリスがトヨタに対して不利な法案を出し続けているのです。一部のメーカーや団体は、自らの製品がよりエコであると主張し、トヨタの取り組みを批判することがあります。トヨタは、ただエンジン車を製造するだけでなく、水素自動車や全固体電池の開発にも力を入れているそうです。加えて、EV の製造も可能であり、環境に配慮した車両の開発に積極的に取り組んでいます。これらの対応を目の前にしても、イギリスは EV の推進にこだわり続けているとのことです。しかし、イギリス国内ではインフレが深刻化し、エネルギー事情も悪化している中で、2022年には30年ぶりに新しい炭鉱の開発を承認するなど、脱炭素計画とは矛盾する動きも見られます。イギリス国内のトヨタ工場では、年間10万台以上の車を生産しており、この工場が閉鎖されれば、イギリスの景気後退に拍車がかかる可能性があると言われているのです。次に、日本を裏切った団体を2つご紹介します。まず1つ目の団体は、IWC 国際捕鯨委員会です。IWC は、クジラ資源の有効活用を目的として設立されましたが、時が経つにつれて、クジラの保護を主な目的とする団体へと変化しました。この変化は、特に日本に対して強い批判を向ける形で顕著になり、日本の商業捕鯨に対する国際的な圧力が高まったといいます。それに対して、日本は涙ぐましい努力をしました。クジラの数や生態に関する科学的なデータを収集するために調査捕鯨を行い、32年にわたってクジラの種類ごとの数の推移をまとめ上げたそうです。これに基づいて、クジラの数を減らさないような捕獲枠の算出方法も完成させましたが、IWC はこれらの科学的データに対して十分な評価を与えませんでした。ちなみに、日本は2019年時点で IWC に拠出金を加盟国の中で一番多く支払っています。その後の2019年6月30日、日本は IWC からの脱退を表明しました。この決定は国内外から様々な反応を引き起こしましたが、日本政府は IWC の方針に従うことを拒否したのです。日本の脱退により、IWC は資金難に陥り、さらには科学的なデータを提供してくれる加盟国も失うこととなります。IWC の存在意義が問われる中、新型コロナウイルスの影響で、国からの拠出金が滞る事態も発生しました。拠出金の支払いが滞納している国は27カ国にも上り、1億4800万円以上の滞納金が存在しているそうです。現在、IWC は資金難に直面しており、本部の売却が検討されるなど、厳しい状況にあるとのことです。このような状況下で IWC がどのようにして存続し、今後どのような方向性を取るのかが注目されています。二つ目の団体は AIB アジアインフラ投資銀行です。AIB は日本が主導で運営されている ADB アジア開発銀行に対抗する形で中国が設立した金融機関です。AIB の目的はアジア地域のインフラ開発を支援することにありますが、中国が大きな権限を持っていることや、その運営に対する懸念から、アメリカと日本は加盟していません。AIB の出資比率は、中国が 30.3%、インドが 8.5%、ロシアが 6.5% となっています。しかし、AIB の投資は伸び悩んでおり、開業から約8年経った時点で、当初想定していた額の6割程度にとどまっています。この状況を鑑みたカナダは、2023年6月に AIB に関する活動を停止し、AIB における
中国共産党の影響力を調査すると発表しました。AIB のグローバル広報責任者だったボブ・ピカード氏は、AIIB のグローバル広報責任者として辞任を申し出ました。愛国的なカナダ人として、これが私の唯一の道でした。この銀行は共産党員によって支配されており、数ヶ月働いたところ秘密警察のように活動する中国共産党の集団が存在することに気づきました。私は我が国の利益が AIIB 加盟国によって満たされるとは信じていません。と自身の SNS に投稿しました。カナダによる調査は、このピカード氏の内部告発に関連しています。ピカード氏は、辞任後数時間以内に中国を脱出しました。告発に対して、AIB は、内部調査の結果、ガバナンスに問題はない。と反論していますが、外部機関による調査が求められています。カナダの調査結果がどのようなものになるのかが注目されているそうです。中国の一帯一路構想は、アジアをはじめとする世界各地でインフラ開発を推進する大規模な経済プロジェクトと言われています。この構想は、中国の影響力を拡大し、経済的な結びつきを強化することを目的としているそうです。一方で、日本はアジアの新興国を中心に、質の高いインフラ輸出を通じて、経済発展を支援しようとしています。この2つの動きが重なることで、地域における影響力の争いや利害の衝突が生じると懸念されているのです。一帯一路構想に参加した国々が直面する問題は、望ましい結果をもたらしているとは言えない状況にあります。このような状況は、国際関係において協力する相手を選ぶ際に、その国や組織の背景や目的、提案するプロジェクトの持続可能性や影響を慎重に検討する必要があることを示しているのです。ここまでのエピソードについて、海外から寄せられたコメントをご紹介します。どの国も日本がこれまで行ってきたことを忘れていますよね。その恩をあだで返すなんて、あんまりだと思います。日本は優しすぎるのではないでしょうか。そのせいで、裏切ってもいいと思われている気がします。中国の一帯一路政策には、どの国も協力的ではないでしょう。これが、日本だったら、また違うと思います。結果的に、日本を裏切ったということになりますが、最初から分かっていたことだと思いますし、自業自得とも言えますよね。日本以外は、お金のことしか見ていないです。他の国も、日本のように技術をしっかり評価した方が良いと思います。このように、日本について称賛する声や、他の国に対する厳しい意見が集まりました。これまで日本は、他国に対して、たくさんの支援を行ってきたといいます。それに対して、思いもよらない対応をされることもありますが、それでも他国を助けようという気持ちがあるのは、日本特有の考えなのかもしれません。この考えは、日本の心として世界に広まっています。これからも自国だけでなく他国に対しても思いやりの心を持てる日本人でありたいですね。今回の動画は以上です。皆さんはどう思いましたか？ぜひご意見ご感想をコメント欄で教えてくださいね。